始めよう。じゃあ結局その痴漢被害者の話に裁判で出た以上のものはなかったわけか。そうですね。特にこれといった新情報はありませんでした。いやそうだよな。俺もそう。だとするとやっぱり江原の殺人動画の方を疑うべきということですか。捏造されたものだったと。まあそう話を急ぐんじゃねえよ。この動画が本物でも偽物でも実際ネットに流したやつってのがいるわけだよな。まずそいつは一体何者なんだ。それはだから江原と画面には三越場の殺害現場である美人町の廃ビルが映ってます。組織かな。俺はこの目で現場を見てきましたけど、血痕の位置も動画の内容と一致してる。そこから考えると江原のこの殺人動画をネットに流出させるのは一体誰だ。あの怖い仮面をしてるやつだよね。まあ下は絶対違うので三越場殺害の共犯者、これはそうでしょう。江原は身柄を拘束されているので。あの殺人動画をネットに上げたのは三越場殺害の共犯者たちです。ハンピン・リューマンか。まあそうだな。もう一個の白い仮面の方だよな。私も矢上さんと同意見です。はい。じゃあ彼らがこの殺人動画を公開した目的は何ですかね。警察や検察、それに法そのものをおちょくってるのかもな。まあ、あとは捜査のかく乱とか。江原は法廷に痴漢の有罪判決を出させて、ね、三越場殺しのアリバイを確保した。その上で実は自分が殺したって動画をこれ見よがしに出してきたんだ。まるで罪を逃れた勝利宣言みたいに。なるほど、確かにおちょくってますね。そうだよな、この動画のせいで余計捜査が。ところでちょっと話変わる。できなくなったんだもんな。もし殺人動画が捏造されたものだったとしたらどういう風に作るんだ。例えばそうですね、まず真犯人が三越場を殺すのを撮影して、その映像に江原の顔を合成するんです。ハリウッド映画なんかじゃもう結構普通にやってますね。それでもどっかに合成の跡が残っちまうんじゃねえか。でもそれはつくもが今のところ例の動画にそういう痕跡は見つかってません。つくもさんからはそう聞いてます。あのつくもが言ってんだもん。この議論は前にもしましたね。殺人動画を捏造と疑うのであればもう私たちにできることはありません。じゃあ改めて動画が本物という前提で仮説を立ててみよう。その場合痴漢事件の方に何かフェイクがあったはずだ。それを見つけられるだけの材料はもう集まってると思う。間宮由衣と会いに行く前、矢上さんは江原の痴漢に替え玉がいたんじゃないかと言いましたね。まあその線が本物の江原は考えられるけど、美人町で三越場を殺害しその後痴漢と入れ替わって取り押さえられた。でもその入れ替わるタイミングはなかったんですよね。入れ替わるタイミング、池袋のホームに立ってから江原は常に防犯カメラの目にさらされてます。違うのよ星野くん。それについては違うんじゃなかった。え、わずかな資格があったんだよな。ここでか。池袋駅から新宿までにかけて江原常にカメラで捉えられていたわけじゃない。その証拠はここで、この証拠ですね。まあでもな、この証拠だと思うけど、あの一瞬で、しかも階段横だから逃げ道ないんだよね、現実的に考えると。まあただ証拠としてはこれだよな。え、そんな入れ替わることでできんのかな、この一瞬で。とりあえずでもこれだね星野くん、覚えてないかい。一緒に作ったよなこれ、新宿駅ホームの俯瞰図だ。ええ、なるほど、確かにここに答えがありましたね。江原は常に防犯カメラで姿を捉えられてたわけじゃなかったんですよ。どういうことですか。この俯瞰図の中に注目してほしいポイントがあるんだ。それがどこかというと、これはまあもちろんこの、ここだよな。いやでもちょっと改めて言うけど、ここでだってこの階段のここまではさ捉えられているわけじゃないですか。だからここで人と入れ替わるっていうのがなかなか難しいんじゃないのかなと思うんだよね。例えば階段の前とかだったら
なんかここが四角なら階段登って別人が右まで走るっていう説は考えられるんですけど、階段の横だからさね、ちょっと今現実の身近なホームを思い描いても、階段の横って正直逃げ道なくないか、この後ろに入るとかそんなことはできるかもしんないけど、まあでもここかな、とりあえずは。そう、これが注目すべき場所だ。うわ、おもろいわ。ちょっと矢印の点線になっている部分は防犯カメラから死角になってたんだ。ほんのわずかにだけど、ここを走り抜ける江原と間宮さんの姿は映像に残っていない。確かにそうみたいですね。ここで痴漢をした替え玉の江原が本物と入れ替わったということですか。可能性としてはありうるよね、可能性としてはね。ええ、ですが実際の事件の時はすぐ後ろから間宮さんが追いかけてました。その目を盗んで二人の江原が入れ替われるでしょうか。人混みの中だし不可能とは言い切れない。でもそれが江原の計画だったとしたら、かなり運任せですよね。運任せ。ええ、だって事件当時朝のラッシュアワーで人がいっぱいです。そんな中を江原が防犯カメラの死角まですんなりたどり着ける保証はないし、やば、不確定要素が多すぎるよな。その前に周りの人たちに取り押さえられてたかも。もちろん。確かに。そもそももし間宮さんが電車の動いているうちに周りへ助けを求めていたら、江原はホームに降りる前にアウトでした。そうだから、ちょっと間宮さんのですよね。やっぱり矢上さん、関連とか考えられんのかな。これまでの江原の一味には緻密な計画性を感じます。ですが肝心なところを運任せにしてるというのは星野くんの指摘通りかもしれません。あれ、これ間宮さんもちょっと関連してきてる。ああ、さすがだな星野くんは。ただあいにく俺はまだ自分の読みを捨てたわけじゃないよ。え、一見運任せの偶然に見えることも全部仕組まれてたとしたらどうかな。どうかなと言いますと。やっぱり江原たちは計画の中に運任せの要素を残せなかったはずだ。あれ、これ間宮さんちょっとどうなの。そう考えると今度は必然的にその穴を埋める逆転の発想だよね。ここはある可能性。それって何のことですか。間宮さんが江原のアリバイ作りに協力しただとすると、もう最初から最後まで計画通りだもんね、江原の。これはちょっと江原、あるいはまあ三越芝弘、あるいは江原の息子さんと間宮さんの関係をちょっと追う必要が出てきたんじゃないのか。俺先行き過ぎてるかな、この考え。どうなんだろう。あの日三越芝殺しの全てが仕組まれていたとして、そこから導き出せる可能性が何かといえば、三越芝弘はまだ生きている。本当殺害がカムロ町。あ、これだ。間宮優衣は江原とグルだ。うわー、俺とリンクしてる。八神探偵嬉しいな。うわ、おもろまさかこの線ある。だってこんなん最初とか考えもう全く想像つかないもんな。やっべー、脳汁が出てきてるわよ俺今。でも俺が今思うのは、うん、真摯にこれしかないかもしんないな。こんなん考えられないもんね。三越芝弘は確かに死んでると思うし、てかあの動画が本当だという仮説に立っているから、もう死んでるっていうことになるもんね。これでどうだ。痴漢の被害者だった間宮優衣は初めから江原とグルだった可能性がある。え、その場合彼女は江原のこともその替え玉がいることも全部承知してたんだ。ホームの死角で2人の江原が入れ替わった時も追いかけながらそれを見なかったことにした。痴漢の被害者と加害者が事前に示し合わせていたというんですか。まさかそんな。いや、でもそのまさか痴漢は、うん、そうだよね。もうなんかほら、痴漢って被害女性がもう完全なもう被害者した方が完全な悪になるけど、そこのこの世間一般の考えを利用したトリック、江原のって考えると、これはその線あるんじゃないのかな。まあでもただな、その入れ替わったと、その入れ替わった瞬間相当うまくしないと周りの目も確かにあるよ。そこはだって運任せだと思うので、相当うまく入れ替わないとダメなんだと思うんだよな。
ありえないことじゃないはずだ。間宮優は被害者のふりをしてた可能性がある。いやー、断定はできないけど、ちょっと一言だけ、もしそうだとしたら、あの女はクソ甘です。クソ甘の可能性があります。あくまでまだ 20% とか 30% ぐらいだけど。怒る前に聞いてほしいんだけど、これはあくまで替え玉のトリックを成立させるならって話で、二人の江原は追ってくる間宮優衣にさえ目をつぶってもらえれば、防犯カメラの死角を狙いすまして入れ替わることができる。逆に間宮優衣がグルでないなら、この入れ替わりはリスクが高すぎるとも言える。どうだ？で、駅で替え玉と江原の入れ替わりを確認した間宮優衣は、そこでようやく本物の江原を指して痴漢だと大声で助けを求めた。なるほど。周りの通行人たちは盲目的に逃げる男を痴漢だと考える。そうだね。とりあえず捕まえて、本当に痴漢だったかは後で警察に調べてもらえばいい。待ってください。今八神さんの言ったやり方だと、江原が間宮さんのお尻を触れるタイミングがありません。でも江原の手からは被害者の下着と同一の繊維が検出されているんです。いや、でもそれもだから事前に、いや、その件も間宮優衣がグルなら大丈夫なはず。同じ下着を持ってれば。例えば替え玉の方が池袋駅の防犯映像に映ってる時、その裏で間宮優衣はあらかじめ江原に自分の下着を触らせることだってできる。まあ、そう、直にもホームで痴漢する相手を物色してたって時間は、そういう下準備にも使われたんじゃないか。うん、なるほど。細かい辻褄合わせを後にして、大事なのは間宮優衣さえグルなら江原のアリバイを崩せるってこと。やっぱり江原は痴漢の汚名を着て三越芝殺しのアリバイにした可能性がある。いや、この線出てきたな。多分それで決まりだ。沙織さんも意外と理解してくれたね。そして検察はといえば、痴漢の実刑判決をまさか自分たちから間違ってましたとは言い出せない。三越芝殺しについて江原を疑えず、それどころか殺人動画を捏造だとまで言わされてるんだ。見事におちょくられてますね、法そのもの。わー、すげー。江原は息子のいじめを法廷に訴えたのに認めてもらえなかったんだよな。学校も第三者委員会も、そして裁判所もいじめの事実は確認できなかったと片付けた。だからそんな法に強い判決を持ったとしてもおかしくない。いや、だからそのいわゆる公的な機関が全て否定したわけだもんな、いじめを。間宮優衣はなんでそんなことに手を染める必要があるんです？彼女には小さな子供もいて、経済的に困っているようでもありませんでした。なのに殺しのアリバイ工作に手を貸すなんて、どこにそんな高いリスクを負う理由が？ああ、彼女の動機はまだわからないな。けど例えば間宮優衣にはリスクを超える見返りが約束されてたのかも。見返りか。江原に何か弱みを握られてるとか関係あるんじゃないのかな。殺人の片棒を担がされるほどのですか？そんな弱みを握られるような接点が？53歳、交番勤務の現役警官と6歳児の母親。今のところ接点といえば利用益くらいか。うわ、でも俺がさっき言ってたように、ちょ、待って、53歳で息子さんが、ちょっと待ってよ。あー、そっか。でも江原の息子さんと年齢、もちろん間宮さんは合わないよな。さすがにお母さんだもんね。だからそこの接点もないし、三越芝広との接点もちょっと年齢的にどうだ、難しいよね。あ、でも意外と、あ、三越芝、あー、ちょっと分かんないな、年齢ちょっと詳しく覚えてないけど。でちょっと旦那さんの線で言うと全く合ってないので分かんないけど、ちょっと読めない、接点はまだ分かんないな。なあ、間宮優衣のプロフィールって俺にも教えてくれる？そこに何か江原との接点になりそうなもんないかな。見てみますね。ちょっと待ってください。まあ、やっぱり高校とかその辺だよね。その間宮優衣が江原とグルだって根拠、もう一つ思いついた。ほう。何です？そもそもこの痴漢事件は
大々的に人目に触れて初めて三越場殺しのアリバイに使えるもんだ。だがもし痴漢した相手がそのまま泣き寝入りしちまったら誰の目にも止まらない。そんなもしを残したまま計画は立てるんだ。なるほど。それとやっぱり間宮ゆいが来るんだのは江原の計画にとって大前提だ。所長、確かにめちゃめちゃ江原は痴漢の被害者と示し合わせて検察の目を欺いた。さらにそれ以外にも仲間がいます。いや、なんか今ので本当納得できたかもしれない。間宮ゆいからそのつながりを見つけられれば多分一気にそいつらも引きずり出せますよ。そいつらだよな、共犯者。間宮ゆいのプロフィールですけど、結婚前の旧姓は鈴木。鈴木。年齢は30歳、東京大田区出身で、小中学校は公立、高校は私立黒川学園から東都大のビジネス学部を卒業。黒川学園って旦那さんとは職場結婚だったみたいです。殺害現場に来てた旦那の間宮太一は来ないか、株式会社テクノゼータ工業デザイナー。6年前に生まれた一人息子は蒼太くんで、小学校1年生。待った、間宮ゆいの高校黒川学園って言ったよな。最近耳にした。異人町でだ。殺害現場に来たあの男三人衆、そう、三越芝博殺害事件の冷やかしたち。いやー、これやっぱつながってきたんだ。なんか黄色文字だったから覚えてたけど、でもあの3人はごく普通の人だったような気がしたんだけど、星稜高校じゃないって言ってたもんね。でもここでつながってくるか。どういうことだ。俺が三越場の殺害現場に行った時、それを遠巻きに見てた奴らがいたんだ。3人組で事件の現場を冷やかしで見に来たって言ってた。そいつらが黒川学園の同窓生だって。身分証はお持ちですか。免許でよければ。なんかすごくみんな赤池さんですか、いい暮らしをしてたんだよな。30歳。赤池さん30歳、間宮ゆいも30歳。それが何だって言うんだ。俺ら今間宮ゆいと江原の接点を探してんだろう。黒川学園のホームページを見つけました。偏差値はかなりいいですね。いや、そう、なんかあの3人めっちゃいい仕事ついてそうだったんだよね。間宮ゆいの実家から近い。あ、どうした星野くん。星野くん、女子の制服がすごく可愛いです。星野くん、この野郎司法試験からやり直すか。沙織さんに怒られるぞ。その制服にも見覚えがある。え、星稜高校で江原敏郎からいじめを相談された沢って先生がいる。あの写真だ。彼女も黒川学園の卒業生だった。沢先生も。そっか、沢先生の年は知らないけど、もしかしたらやっぱり30歳かも。下手したらみんな同窓生。おいおい、なんか繋がってきたぞ。繋がったと言えるんでしょうか。無関係だったはずの痴漢とその被害者が。まだ細いね。すぐにでも途切れそうだよ。でもこのつながりを無視するようなやつは探偵に向いてない。なんだこの熱い BGM は。おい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 、おねえみたいな声出ちゃった。何これ、ちょっと熱い熱い展開やで。ここで切らすか？チャプター5。まあ、チャプター5のサブタイトルはフェイクニュースってところだったけど、あの動画はどうやら本物のよう、あるいはその仮説に乗っ取って今進んでたので、はあ、ここで終わるか。うわ、これ続き気になるな。ちょっとでもキリいとこまで見ますか？これ。いやー、でもどうだ？ここで。終わってもいい気もするな。めちゃくちゃ迷うぞこれ。いやー、まあでもちょっとだけそうだな、続き見ようかな。ちょっと振り返りあるかもしれない。ちょっと珍しいけど、ここちょっと続き見てみよう。このまま無関係であるはずの痴漢加害者とその被害者。
点と点とがつながり、結ばれた線は一本にとどまらない。ちょっとつながっ、あ、こいつらね。やがてそれらは一つの疑いへとたどり着く。江原は周到な計画に基づき、あえて痴漢の汚名をかぶることで復讐のアリバイを作ったのだ。まあでもつながったと言っても本当細い線だな。直接はつながってないもん、ない原にはまだあんまり。チャプター6、収束熱。え？サブタイトルがわかんないもう。どういうこと？三越馬博殺害の発端は4年前に自殺した江原敏郎君へのいじめでした。ネットに出た殺人動画はその父親江原明弘が息子の敵を撃ったことを示している。また江原には複数の共犯者がいます。彼らは10月7日朝6時半自宅を出た三越馬を車で拉致し、廃ビルに連れ込んで激しい暴行を加えた。そして午前7時半多分三越馬が江原に殺害されてた時もカメラには映ってませんが近くに控えていたんじゃないかと思います。はいはい、多分そうだよね。同じ頃、そこから30キロ以上離れた池袋駅の防犯カメラにはもう一人江原そっくりな男が映っていました。こいつめちゃくちゃ似てんだよな。以降彼を替え玉と呼びます。替え玉さんね。替え玉は1時間以上ホームのカメラに身をさらした後、午前9時6分間宮由衣と同じ電車に乗り込みました。そして間もなく車内で痴漢騒ぎを起こすと、新宿駅ホームの死角で本物の江原と入れ替わり、三越馬殺害のアリバイ偽装に加担した。これを成立させるには痴漢被害者の間宮由衣もあらかじめグルであることが必要です。江原は殺害してから入れ替わったと。三越馬殺しのためにえらい人数が動いてるな。間宮由衣と替え玉の痴漢、それに三越馬を拉致したって連中、江原どうやってそんな仲間たちを集められたんだ？ええ、その鍵になる人物として浮かんでくるのが清涼高校の教師で沢陽子。沢先生、ここで出てくるか。彼女は敏郎君にいじめを打ち明けられたただ一人の大人で、2ヶ月前は三越馬の教育実習を見てました。さらに間宮由衣と同じ黒川学園出身です。そうだね。三越馬の殺害現場を冷やかしに来てたって連中も黒川学園の卒業生でした。まだこの黒川学園関連俺はまだ整理ついてないんだよな。彼らは全員年も近く同窓生だった可能性があります。だからどうやってつながるんだ。そいつらが江原の仲間ってことか。で、三越馬を殺すのに協力した。いや、沢先生は信じたいんだけどな。彼らと江原をつなぐ中心人物だったかもしれませんね。彼女は敏郎君が自殺したことに対し教師としてずっと自責の念があった。ああ、だから江原の復讐に協力するため自分の同窓生たちをかき集めたと。嘘だろ沢先生、本当か。ああ、確かに。でも俺はそうであってほしくないと。わかるよ、八神探偵。沢先生はいい教師です。涙してたんだぞ。熱意があって生徒のピンチには必ず手を差し伸べようとする。そして4年前に教え子の自殺を防げなかったことをずっと悔やんでました。ここ印象深かったもんな。ただ彼女にとっては三越馬博も教え子だったはずです。その殺しにもし加担してたなら、俺はもう人を見る目に自信が持てません。八神、明日また偉人町に行きます。とにかく沢先生に間宮由衣の名前をぶつけて直接その反応を見たい。それまで彼女を江原の一味と考えるかは保留だ。俺もちょっとそうですね、グルだとは思いたくないな。ちょっといいですか。黒川学園を調べてたら気になる情報が出てきました。星野くん、なんだよ。星野くん、もう13年前になるんですけど、この学校でもいじめ自殺が起きてました。ああ、はいはいはい。校舎から3年生の男子生徒が飛び降りたんです。沢先生から。
聞いてた話だよね。これ黒子学園ということは自身もいじめの、まあ、その見た経験があるとおっしゃってたもんね、沢先生が。13年前のいじめじゃさ、そういえば沢先生からも聞いた話だ。これはもう全く、あれ？なくなりはしなかったんだったっけ？なんか植物状態か下半身不全かとかそういう感じ、寝たきりだったかな。今なおも寝たきりっていうこと聞いてた気がするんだけど、それも関係する？でも確かその生徒は一命を取り留めて今も昏睡状態だったはず。そうだね、沢先生も言ってた。同級生だった男の子が飛び降りたって。ええ、その件ですね。男子生徒の名前は楠本満。30歳になった今も昏睡状態が続いているとあります。楠本満、そんなことまでネットに出てんの？普通は出ないと思うんですけど、実は彼の母親が今厚生労働省の事務次官なんです。待って、厚生労働省の聞いたことありません？事務次官出てきたよ。ないかな。私はニュースで見ました。その息子さんのことも取り上げられてました、ね、ジャッジアイズの人も厚生労働省の事務次官だったよね。確か事務次官というのは官僚のトップ、すると楠本玲子だったっけ、厚生労働省の権力者、あれ一個前の人の次だよね、多分楠本さんなったのって。ジャッジアイズの時の次の人が楠本さんってこと？ほら、厚労省は前に一ノ瀬って事務次官が逮捕されて大変だったじゃないですか。そうだ、一ノ瀬だ。なのに後任者もその息がかかってて何も立て直せず、みんな呆れてたところへ抜擢されたのが楠本さんです。なるほど、あ、この人なのか。ずっと出世コースを外れてたので、それまでの主流派としがらみがなく、ベテラン官僚として知識や経験も豊富だって。あ、もうだからもう実力派の人を。加えてお子さんの不幸もあるせいか、はいはい、今ヒロイン的な人気なんです。もうこの人って人を据えられたんだな。人望があるみたいで。事務次官に。それって今回の事件となんかつながってくるか。ごもっともだ。どうでしょう。でも楠本玲子も江原も子供がいじめの被害者だったわけですよね。これも今までは見えなかったつながりかもって思ったんですが。いや星野くん、それ。その楠本玲子の息子。可能性あるな。13年前に起きたいじめってどんなの？ですね。加害生徒は黒川学園3年生の河合慎吾。河合？学校の中でも外でも、いや違うか、あいつは違うな。日常的に満君を小突き回してたそうで、うわ、口に雑巾加えさせたりもしてたようです。ひどい。担任の先生もあれですね、いじめの様子を見てたのにやりすぎんなよってニヤついてたそうです。ああ、しばらくメディアに叩かれてたな、覚えがあるよ。多分その時のいじめに同級生だった沢先生や間宮由衣も居合わせてたんだ。そうだね。そして満君を救えなかった罪悪感を抱え、江原に共感しやすい状態だったのかもしれません。うん、間宮さんはそう。そこから先はかもな。本人たちに聞いてみないとだな。まず明日沢先生によろしくお願いします。私の方は江原の控訴に向けて動くことにします。あの痴漢裁判にはやはり重大な見落としがありました。彼は無実だったんです。なぜならその時息子の仇を殺していたから。ただの痴漢だったはずが。うわー、おもろー。うまいことになってきたな。そっか、痴漢裁判自体は無実なんだもんな。まあ、ただなんだろう、唯一の幸いというところはまだ確定判決ではないので、あの痴漢の裁判で控訴審を開くことができれば、裁判によって痴漢容疑は無罪で、合わせて殺人容疑の裁判を開くことができると。なんか俺詳しくは分かんないけど、その裁判中に言ったらね、信憑性高いからさ、なんかその裁判ではないんだけど、でもこちらのなんだろうな、カードとして、いやこの人その時殺人してましたよっていうのは公の場で言えるからさ。
あーおもろいなもうずっと同じこと言ってるかもしんないけど、でああもうみんなちょっと星野くん、ちょ待って待って、さっき喋ろっか、さっき喋ろう。僕は江原をずっとハレンチ警官と思ってましたよ。どっか抜けてんだよな。きっちり報いを受ければいいのにってハレンチ警官って弁護士が言うんじゃねえよ。でも実はそう思わせるように仕向けられてたんですよね、僕らも検察も世間も。まあそうだな、ちょっと所長のちょっとあの一言で俺は納得したところがあるよ。グルセツ江原は痴漢の汚名を着て息子の仇を討ち、ついでに司法のメンツも潰してみせた。全部捨て身でなきゃできねえことだ。あいつにはもう何も怖いもんがねえんだろうよ。いやでもその痴漢の方もな、まあ沙織さんのせいにはしたくないんだけど、もうちょっとさうーせーなんていうの捜査、いやまあでもあの時点だとただの痴漢容疑だからね、被害者の方が江原だって言ったらもうその規定路線になっちゃうのかな。お疲れ様でした矢上さん、今日はもうゆっくりしてください。いやちょっと俺の頭も一回整理したいところなんだけど、ちょっと待って、あのだからそう黒川学園の方、あここはまだ見れないか、ちょ黒川学園の方どっかにまとめてないのここにはまだ載ってない、ちょっと探していいかい。いやーちょっと黒川学園のその相関図的なものはまだ載ってないな。いやもうこういう時にこのユーストドラマみたいなさおーこの相関図くれよ、黒川学園の相関図。ちょっとだけそのなんかチラッと出た赤星が冷やかしに来た人だっけ、で河合が13年前の事件で加害者いじめてた人ですよね。ちょっと待って、まあ、赤星を赤いとかなんかもう間違えそうでちょっともう分かんないな。いやーそうかそうか、まあとりあえず進んだところで言うと、あの動画が本当だとするならば、間宮さんと江原がグルで、江原は三越馬博殺害後に駅で成り代わり、替え玉と成り代わり、アリバイ、完全なアリバイを作ったと、そういう感じになるよね。で、接点があるとしたら、黒川学園、まあ、昔の黒川学園で、さあ先生にまあとりあえず聞くしかないかなと。いうところなんだね、これ。うわぁ。めちゃくちゃ重要な回だったな。この前回と今回。でもそうだとすると、前回の間宮さん、間宮優衣さん、あの感じは全部嘘ってことになるよな。なんか、いやもう終わってますけど、みたいな感じで、でもあれ本当は全部演技で、実は真実を知ってるっていうことだったよね。あの息子さんには申し訳ないけど、もしそうだとするならもうクソ甘ですね。クソ甘ったれ甘ちゃんですね、あの人は。で、あ、ごめん、もう一個だけちょっと俺さ、あの RK が探してた人って、マミエさんの旦那さんではないよな。その情報もどっかないかな。なんか一瞬顔に似てた気がするんだけど、どっか載ってないかな。ちょっと RK の話はまあここには載ってないか。ああ、さすがにね。よし、じゃあまあちょっと今回、まあ八神探偵事務所で休んで翌朝にしてもいいんですけれども、まあちょっとね、夜でやりたいこともあるので、この辺で一旦終わっとこうかなと思います。いや、本当に面白い。ロストジャッジメント面白いね。ちょっと見えてきたぐらいが本当に面白いんだよな。いやーもう脳汁ブシャーですよ。もう梨汁ブシャー、脳汁ブシャーということで。いや、また次回もよろしくお願いします。まあユースドラマ等あるんですけれどもまあここは息抜き程度にね、でもしっかり進めていきたいなと思っているので、またお付き合いいただければなと思います。はい、というわけでまた次回もよろしくお願いします。面白くなってきました。ありがとうございました。電脳犠牲でした。